この数年感じているのが、こう誰もがこう自分たちが再び J1 でこう頂点に立てるっていうことを信じているかというと、ほとんどの人間が信じられていないんじゃないかなとは思います。で、そのこう信じられるような材料を、まあ、僕たちが提供できていないっていうことも、まあ、一定あるとは思うんですけど、もう一度こういう、こう再出発の機会にみんなでそこを信じてこう一緒に歩み始めるっていうことをしていきたいなとも思います。ジビロが変わったなっていうのをこうプレーとか試合とかで感じてもらえるようになって、でみんながもしかしたらこの先に J1 優勝あるかもしれない、もう一回本気で目指そうっていうふうにクラブに関わる多くの人が再びこう信じられるような、そういう1年2年にまずしていかなきゃいけないなっていうふうに思ってますね。まず最初にね、今シーズンここにこうやってみんながね集まってくれた、このジュビロに残ってこのジュビロで戦ってくれるっていうね意思表示をしてくれたことに本当に感謝してます。ありがとうございます。この仲間とこの1年しっかり俺は戦っていきたいと。で、まあ、チームの目標ね、目標、今シーズン、まあ、これはまあ別にここに挙げることもなく、J1 を。で、もう一つ、俺はこのチームの基盤作りっていうところを少し頑張って取り組んでいきたいな。やっぱりそれはいいチャンスだと思うんだよね、この J2 で戦えるっていうのは。そこでしっかり俺はこの基盤を作っていきたいと思って。そうすれば、J1 復帰した時にも安定して戦えて、だからこそタイトルを狙えるようなチームになってくる、クラブになってくる。目標3つだけ。成長、これはチームの成長もちろんあるよ。ここを作るためにチーム成長していかないけん。あと個人の成長、個人が成長しない限りこの基盤も作れないし、この目標だって手が届かないかもしれない。それぞれがね、少しでもいい、一歩でもいい、1ミリでもいい、成長してほしいと。で、成長するための手助けがね、我々コーチングスタッフでやりたい。なので、俺一方通行でこうやるつもりはない。何かあれば言ってきてほしいし、俺に言えなかったらスタッフでもいいし、とにかくそういうところでしっかり全員がね、成長して、ここのね、目標達成したいなって。おはようございます。よろしくお願いします。おしゃいこ。おしゃいこ。今年1年、我々しっかり戦いますので、ご声援よろしくお願いします。クラブを今後こう土台を作っていく
ていうところでは、まあ、一つはこう選手個々の底上げっていうところで、まあ、要するにこう集団としてどういうぐらいの意識レベルでこう日々の練習なり練習以外の時間なり、まあ、サッカーに対して打ち込めるかっていうところが、まあ、一つのマインドの基準になると思ってるんですけど、まあ、そこはお互いにこういい影響を与えながら、あの自分自身にも高い基準を課して、かつチームメートにもそういった要求をしたり、そういった影響力を与えたりしながら、こう集団でこう上げていくものかなとは、はい、イメージしています。ここまでね、データ見た分かってるっていうのは、まあ狙いとするところはね、こう見つけて、ただここからね、ここからもう一つ頑張って。明日、明後日2連休よくやってください。せーの、よろしくお願いします。まあ昨シーズンやっぱり失点が多かったというところで、守備のところはまず個人でやられないっていう、粘り強くやるっていうところはもうベースとしてもっと高めていってもらいたいと。多分試合だけでは強化できなくて、もう日常のトレーニングがすごく重要になってきて、それを毎日どれだけ積み上げていけるか、それが当たり前になっていけるかどうかっていうのが、まあすごく重要だと僕は思ってて、まずはそれ選手が気づいたっていうのはすごく良かったなって思うんで、今度それをどれだけ継続して忘れないでこの1年間やれるかどうか、ただ J1 に復帰するんじゃなくて、まあそれ第一目標ですけども、それと並行してしっかりとしたその基盤を作って、カテゴリーが上がった時にも安定して戦えるような、そしてタイトルを狙えるようなっていうチームになっていけたらいいなっていうふうに思ってます。こんにちは、シーズン始まる日に監督から話があった通り、今年はすごく大切であり、そして難しいシーズンなんじゃないかと個人的にも思っています。昇格という目標は絶対にみんなで達成しないといけないけど、それだけじゃなくて、自分の前とは違ってしっかりとみんなでチームの基盤を作らなきゃいけないと思っています。そのために、僕が個人的に大切にしたいなと思っていることは、ありきたりな言葉ですが、一丸となって戦うことです。監督としてコーチと選手の間でコミュニケーションをしっかり取れるようにサポートをしていきたいと思うので、みんなで頑張りましょう。以上です。ありがとうございます。個人的にプロ10年目ですけど、今年の指導が一番きつかったです。かなり走り込みしたし、強度も高かったし、今年新たに生まれ変わって走る集団、戦える集団になるということで、そこが今一番昨年と違うとこかなと思います。サッカーは11人のスポーツですけど、1対1の局面、ドゥエル の攻防が多いので、そこで1対1で負けなければ必然的にチームは勝つかなっていう、そういうスタイルを目指しているので、
練習の中でのデュエルが多い分、あの公式戦でもあのこういう練習での意識が浸透して出ればそう簡単には負けないかなと。ハードワークだとか、まあ、強度とか、まあ、去年そういったところのやっぱり力不足をチームとしてすごい感じてた部分は大きかったので、あの土台というか改めて大事なところに今立ち返ってすごい厳しくトレーニングしてます。やっぱり僕が一番先頭に立ってその強度とか、あの切り替えだとか、あのそういう戦う部分っていうのは示していかないといけないし、まあ、チームは本当1年練習していく中で試合していく中でやっぱたるむ時期とかもやっぱ出てきちゃうと思うんで、まあ、そういうのはやっぱり本当いち早くキャッチして、まあ、あのプレーで見せていくし、まあ、僕だけじゃないですけどもみんなで作り上げるためにやっぱり必要なことはやっていきたいかなっていうふうには思ってます。個人のベースのところっていうのはずっと僕言い続けて、選手もすごくその意識は変わりつつあるので、まあ、それを継続して、あの今後もねやっていけたらいいかなというふうに思って、選手は本当にあのきついキャンプだったと思うんですけど、まあ、歯食いしばって最後までやってくれたっていうのはすごく良かったなというふうに思います。あの横内さんから明確にサッカーの提示があり、自分たちに求められていることっていうことがはっきりしている中で、みんなのイメージっていうものはしっかりできていると思います。ただ強度の部分であったり戦う部分、また個人戦術っていうところもすごく求められていますけど、まあ、そこはまだまだこう自分たちが求めるレベルには達していないと思います。ここからシーズンに入ってくる中で、ベースの部分だけではなくて目の前の相手にどういうふうに勝つかっていう、まあ、チーム戦術だったりゲームプランというものも入ってくると思います。ただそこだけではなくてベースの部分というのを突き詰め続ける1年にしなきゃいけないと思っていて、目先の結果だけではなくてそういうベースの部分を突き詰める作業がおそらくみんなが言う今年は難しい1年になるっていうことなのかなと思っています。あのしかしそこをやらなければならない1年ではあるので、しっかり両方あの追いかけてやりたいなと思います。まず開幕いい状態であのシーズンに挑みたいと思います。今年はあのたくさんの喜びを皆さんと分かち合いたいと思っていますし、一方で、いろんな苦しさも一緒に乗り越えていってほしいなと思います。今年も1年ジュビロと一緒に戦ってください。